近すぎてさ。できるかもしれんこれ。連続で食べてみて。音いいね。低いな。これが気持ちいい。前が前。残念だった。綺麗。
最高って感じ。フラッシュ炊きます。すいません。
めっちゃ綺麗だ。
何がめっちゃくなって早くせんと早くやだいい？いいよ。ピントが。入れてや。友達も4歳、去年一緒に行った子が4歳のがすごかった。お、でかいのが来るで。
あ
めっちゃ綺麗だったね。めっちゃ綺麗だった。めっちゃ綺麗だった。